ご案内いたします。列車はただいま大沼国定公園内を走行しております。大沼国定公園は大沼湖、小沼湖、純西沼湖と駒ヶ岳を合わせまして昭和33年国定公園に指定されております。進行方向左手に小沼湖と駒ヶ岳が見えております。小沼湖は周囲 16km、 深さ 5m の湖で、その後方には 1131m の駒ヶ岳をご覧いただくことができます。まもなくいたしますと右手に大沼湖、左手に小沼湖をご覧いただけます。大沼小沼合わせまして32の入江と126の小島が浮かび、箱庭的風景をご覧いただくことができます。列車ただいま大沼国定公園内を走行しております。